今日は僕の一番好きなストロベリーパイを作りましょう。僕の一番素晴らしくて美味しいです。では始めましょう。材料は8人分で。砂糖1と2分の1カップ。タピオカ大さじ1杯。塩小さじ4分の1杯。ナメグ小さじ4分の1杯。いちご1カップ。